どうも、国さんです。今現在第2ターミナルの方に来ております。今窓越しのねこちらにありますのはね第1ターミナルの方ですね。今回のね動画の内容なんですけども、私はね今日から3日間ね撮影でこちらの羽田空港の方に滞在する予定なので、そこでねこちらの方で2泊ね宿泊しようと思ってます。それで初日と2日目のホテルはね別々なホテルをね泊まろうと思ってますので、今回はね最初初日の泊まる宿泊地、ここのねレビューしようと思ってます。まず最初にね宿泊するホテルなんですけども、こちらの方はね簡易宿泊地のファーストキャビンですね。キャビン型の簡易型の宿泊地になります。こちらのファーストキャビンさんはですね2020年の4月にね破産申請という形でしたんですけども、今年のね2021年の4月の23日にですねこちらの羽田空港のファーストキャビン、そちらがね利用再開という形になりまして、で今7月のね10日だか中旬ぐらいまで2000円引きという形でね今キャンペーンやってまして、今回はね金額がちょっと安かったっていうのもあったので、そちらのねファーストキャビンさんを利用する形でついでにレビューをねやっていこうと思ってます。それではね私はまだ第2ターミナルの方にいますので、ファーストキャビンさんは第1ターミナルのねありますので、そちらの方に移動しようと思います。それではね行ってみましょう。はい、上をね見ますとね京急線乗り場と書いてまして、こちらにね第1ターミナル連絡通路と書いてますね。はい、このね、看板に従って進みます。はい、これ真正面行ってしまうと京急線駅、まあ京急駅になってしまうので、こちらのね左側、こちらがね第1ターミナルの連絡通路になってますので、左手このピンク色ですね、こちらの方が連絡通路なので、こちらをね向かいましょう。第1ターミナルの、ね、地下1階に着きました。ファーストキャビンさんはですね後ろのねこの1階の方にありますので、そちらの方にね向かいたいと思います。はい、こちらがですねファーストキャビンさんになります。それではねチェックインの方まずはしていこうと思います。それではね入っていきます。
はようございます。それではね、シャワー浴びてチェックアウトしたいと思います。はい、チェックアウトします。はい、ファーストキャビンさん宿泊してきました。今回の動画いかがだったでしょうか。ファーストキャビンさんね、結構ね綺麗なところで快適に過ごせました。機会がございましたらね、ぜひねこのファーストキャビンさんご利用になってみてください。今回の動画はね参考になったと思いましたら、グッドボタン、それとチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではね、次回の動画でお会いしましょう。それではまた、バイバーイ。